町内会名や団体名を記した前灯籠、町印、その次に大型ねぷたの前座である前ねぷた、各灯籠や小型ねぷた、ねぷた本体につないだ網を引く引き手、そして大型ねぷた、大宮組、太鼓、笛、囃子方という順番で運行されるのが一般的です。囃子は進行、休み、踊りの3種類があり、掛け声は進行がやーやどう、踊りがねぷたのもんどりこ、やーれやーれやーれやー。それではやーやどうの掛け声とともにねぷたの運行をご覧ください。Yeah!
今年の8月、ぜひ弘前へお越しください。ありがとうございました。皆様、大きな拍手をお願いいたします。弘前ねぶた祭りの皆様でした。ありがとう。